あなたのファンディング希望額は400万円です。タイガーファンディング、新しい未来をつかみ取れ。ではどうぞ。失礼します。今宵も一人の志願者が己の野望を胸に虎へと挑む。ではまずお名前をどうぞ。半谷小津で37歳、福島県相馬市出身です。ではまず3つの中から希望の投資形態をお選びください。投資です。ではあなたのファンディング希望額は400万円です。あなたが思い描く未来の姿は。スナックひとみ計画として昭和スタイルの、シャンパンやワインのあるご当地スナックをセット料金70分、5000円で、開店したい。ではオールアナセン、新しい未来をつかみ取れ、キャッチザファンド。それでは簡単な経歴と授業プランをお聞かせください。高校卒業しまして、印刷会社に勤めまして、デザインの勉強してから行政関係で事務職を経て、観光業の、福島県の観光物産交流協会に勤めまして、復興事業で3年間、バイクの皆さんを呼び込む、事業を担当しました。昭和スタイルを残したシャンパンやワインのある現代スタイルのスナックを、全国的に、フランチャイズ展開したいです。夜のお仕事もこう長く夜、昼間と夜としていらっしゃったんですか？はい、20代の頃、キャバクラのようなスナックとか、あとラウンジバーとかで仕事をさせていただいた経験がありまして、一時期はナンバーワンの、成績をいただいたこともありました。はい、今はやられてるんですか？現在も、スナックでアルバイトさせていただいてます。福島出身なのになんかなまってないですね。全然そうですか、よくなまってるという。福島で応戦する気満々だったんですけど、はい、書類見た時から。生まれが相馬で。はい、相馬です。で、いつから福島市にいいんですか？いや、ぎこちない。いいと思います。ぜひぜひやってください。やってください。はい、福島弁で返してください。はい、2歳ぐらいまで、新地町で育って。新地町、はい、新地町ってどこですか？新地町は、うん、相馬市の上の方。全くなまってないですね。ちょっと飛んだピアノでした。すみません。昭和の懐かしさを感じるデザインの店舗っていうのは、はい、いわゆるレトロな感じっていう意味合いですかね？本当に、はい、そうですね。そんなレトロな中で何色とかこうどんな感じの店内で、はい、どれぐらいの規模でやるビジネスなんだろうっていう、そのイメージがもっと知りたいなと思って。30人から35人ぐらい入るような。結構広いですよね、スナックで30から35って。私もスナックゴールデン街とか結構好きで行ったことあるんですけど、はい、昭和スタイルのシャンプーだから、基本的に昭和スタイルかなっていう。他のスナックもどこもそんなイメージがしてるんですけど、一番はお店の店舗名が昭和スタイルと言いますか。あ、なるほど。スナック瞳って名前が。そうですね。それ以外は基本的に普通のスナックっていうイメージでいればいいですか？それともそれとまた違ったユニークな点とかがあるっていう。まあ他のスナックと変わりはないですけれども、違う部分はそのシャンパンがあったりワインがあったりとか、あとはアプリで管理したりとか、うん、そういった部分ですね。あとは敷居の低さ、全国展開した場合には、同じそのスナックひとみっていう名前で展開して、はい、昭和スタイルのスナックを開きフランチャイズ展開をしたい。しかし他店にない独自の魅力をなかなか打ち出せずにいる。虎たちは何を思う？なんかまっすーさんの衣装も
昭和チックだからなんか縁感じちゃいますね。昭和と昭和で大好きなんで出しどころかもしれないですね今回ね。煽りますねちょっとやめてくださいよ。ボトルがいろんな他の店に行ってもっていう話をしてください。はい、アプリでボトルを管理して他のお店も他のお店でも共有できるようにしたいと考えています。それ以外なんかこうチェーン店全国チェーンを展開するっていうなんか上でなんか考えてることとかあるんですか。例えばボトルを入れてもらった時に、3つのコースを用意して A コースが2ヶ月間有効期間があるお酒を、新しくボトルを入れてもらった場合、70分4000円にするコース、 B コースがその全国のスナックひとみで使える、共通ビール券、あともう一つなんだそういう割引プランみたいなのが、はい、割引プランを3つ用意してて、あとなんかママの総選挙とかって話、あそうですね、あのスナックひとみのひとみママの総選挙をして、優秀な成績を収めたママには海外旅行をプレゼントして、その海外旅行に行った、先での様子を、撮影して広報に使いたいなと。それ何のためにやるんですか。株式会社メモアルシオン代表福田正則、葬儀業界に新たな風を呼び込むべく YouTube に参戦。独自の経営方針で葬儀の常識を覆す。伝統文化を刷新するモノクロームの新星は志願者の野望をいかなる色で輝かせるのか。それ何のためにやるんですか。応援してくださってるお客さんたちが自分が育てたママみたいなイメージで、はいはいはい、総選挙したいなと。キャバクラさんではナンバーワンだったこともあったんですか。そうですね、トークではなく、トークではなく雰囲気で勝ち取ってきたの。そうですね、なるほど。トークではなくて言うと顔ですって思いますよ。もちろんあのすごい綺麗なんでなんですけど、あのなかなか自分でトークではなく顔でっていう人がいらっしゃるので、ちょっとすみません、最近でも、あのラウンジバーでアルバイトさせていただいてた時に、あの奇跡だって言われてました。え奇跡って何が奇跡なの。若く見えるからっていうこと。ああそっちね、はい、オッケーオッケー。トマスさんも若いからこう比較対象ないですね。今増田内閣さん来てからでしょ、ナンバーワンになれたのが奇跡だってことでしょ。いや一番最初にあのこの企画書をいただいた時にもこの今おっしゃってる奇跡っていう言葉があって、あの37歳なんだけども若く見られるって言われて、で最初ズームでやったんですよ。でパッていらっしゃった時に37歳じゃんって思いました。いやそんなことないですよ、若く見えますよ。いやまだ僕の年上なんてない、もう全然思いませんでしょうか。あのスナックの照明は少し落ちてますね。あ確かにね、ここ派手もんね、確かにね。結構ね接客業をやられてたとして、やっぱ僕がやっぱ、ね、ここまでのやり取り気になったのは福島弁のやり取りでね期待してそこで標準語いっちゃうところがもうなんか逆になんかね、そこちゃんと福島弁出してほしかったなみたいな。そう空気的に、そうだけど逆にそこで言えないところがまた売れる秘訣だったりとかね。なかなか思うように、もう可愛いなみたいになっちゃってみんな通っちゃうみたいな感じだったのかもしれないですけどね。けどもうね今社長さんたちがもう緊張をほぐそうと思って必死になんかこうねあのしたりとか、岩井社長もあんなこと書いてあったじゃんみたいな。みんなに気使われてるようじゃもうさ、はい、っていう話ですよね。本当。逆に頑張りましょう、ここから逆転していきましょう。こう逆にみんなが助けてくれるタイプのリーダーなのかもしれない。あなるほどね、みんなが助けてくれる周りの人が、それもまた武器。じゃあそのあたりも含めてあの出資を検討していただいて、マジ福島ですし、やっときます。もうちょっと話を詳しく聞きます。はい。誠心誠意を持ってタイガーファンディングに挑む志願者だが、なかなか突破口を見つけられない。しかし、その熱意は本物。次回、ビジネスプランの全貌に迫る。勝つ自信はありますか？